前回の失敗っていうのは、まあ、電通がですね、なんか、もうなんか、東京っていうか、日本すげえじゃんみたいな感じでね、金だけ取って動かなかったんですよ。で、都の方でもね、なんだよ、電通って、もうろくでもねえなと。要するに、国内では偉そうなこと言ってるけど、国際的に通用しないんじゃないかということだったんですね。で、ところで、まあ、実際はですね、その都議会の一部、とか、あるいはですね、今話したように、もう民間などがもう総力戦でやって、そして中国の武蔡政副会長だったかなとか、まあ、その辺の力がかなり強く働いて、まあ、招致が決まったということで、日本だけがやったんじゃありません。まあ、複雑な国際政治のね、この枠組みの中でなったわけです。まあ、中国は何になったかというと、その後の北京オリンピックの招致協力しろよと、まあ、いうこともあったんです、冬の。まあ、こういうもんですよ、政治っていうのは。だから票のね、渡し合い、まあ、派閥で言うと陳情の、票の、陳情のね、交換試合みたいな感じだったんですね。そして、2009年になりましたが、ここで今度は招致が決まると、今度はこれが組織委員会というのに改編されます。そこで登場したのが森喜朗さんです。森喜朗さん、なぜ出てきたかというと、まあ、対共、まあ、前のビデオで言ったんで、これ動画貼っておきますから、見てください。対共などを含めた、文教族の、いわゆるスポーツ、体育のドンだったわけですね。で、とにかく自分に、まあ、やらせろということなんでしょう。まあ、実際はですね、やらせろということもあるんですけど、もう一つは、まあ、森さんだったら動かしやすいんですよ、下の方が。まあ、勝手にね、ドンと座っておいてくれて、よしよしと任したと。いうことで、なるんで。そうすると、いっぱいお金持ってきてください。いっぱい集めてくださいと。まあ、座りがいいわけです。あんまり余計なこと言わないし。まあ、金使い使えですから。石原さんみたいな人がなっちゃうと、要するに、そもそも最初のオリンピックの招致の時は、例えば国立競技場などを含めて全部で500億円でやろうとしたんですよ。超コンパクトオリンピック。で、過去にあるものを、レガシーを再利用して、そしてやっていこうじゃないかと、こういう話でした。ですから、その後に、まあ、膨らんで5000億なんですけど、まあ、それもなんとかなるだろうというふうになってました。というのもですね、まあ、猪瀬さんがブエノスアイレスで4500億円の基金を使いますと、ちらっと言っちゃうんですけど、あれはもう勇み足で、もともとその4500億円っていうのは、東京都が1999年に、外形標準課税というものを出します。これはですね、まあ、別名銀行税というんですが、まあ、それを大塚酒税局長が中心となってやります。で、結果は着地するんですが、まあ、国与党とのぶつかり合いですから、まあ、銀行が訴えられるだろうということを考慮して、その裁判用の資金としてお金を貯めていたんですね。で、それがね、5000億でね、実際4500億円残っちゃったわけですよ。目的が一緒になっちゃうんで。だから知事っていうのはこの場合は石原慎太郎さんですね。これなんか使えねえかと、うまい具合に。まあ、尖閣も、あ、これダメだ、目的外だからとか言われたりね。なんか東京都で見つかろうぜという話だったわけです。で、そこで考えたのが、東京オリンピック招致と。話は戻しました。ですから、猪瀬さんは当時副知事なんですけど、途中からなんであまりよくご存知じゃないんですよ。で、これも余談ですが、その猪瀬さんが副知事になった時に、石原さんが頼まれて、まあ、ある3人がですね、猪瀬さんの家庭教師チームになるんです。で、私は実は上杉隆はその一人で、まあね、ここで名前隠す必要ないんで言うと、高井特別秘書、それから私上杉隆、もう一人がですね、石本さんです。後の当時は産経新聞のトップで都庁のね、後に特別秘書になるあの石本さんですね。この3人が猪瀬さんの、まあ、最初のティーチャーですね。最初だけですよ。で、まあ、そんなこともあって、知らなかったと。ただ知らないけど4500円って言っちゃうわけです、ブエノスアイレスで。だから私なんか知ってるから、あら、なんであのなこと言っちゃうのって、あんまりよくないんじゃないのって思ったんだけど、まあ言いたかったんでしょう。だからね、知らない人たちはみんな、え、4500億円って 何どこにあるのって言ってると思うんですよね。東京都は4500円あると言ったんですけど、まあ、だからそういうような経緯がありました。はい、そこで話を戻しますと、それで招致
から組織委員会に開閉したときに、森喜朗さんが会長なんですが、ちょっと一つ問題が起こったんです。それは何か、オリンピックチャーターというですね、オリンピック憲章、これつぶさに読んでいくと、組織委員会の、要するに招致じゃないですよ、大会実行組織委員会の会長は政治家など党派性宗教とかね、そういうのは好ましくないと、つまりそれではダメだと書いてあるわけです。それはダメですよと。これは困ったとなったわけですよ。森さんやっぱり政治家ですから。でね、石原さんとも話したのかな、これどうしたんだっけな、ユンセンさんと話したのかな、ちょっとこの辺の記憶曖昧なんですけど、いずれにしろね、もうその文章に書いてあるわけですね。ですからこれはどうにかならないかということで、まあいろいろ策を講じました。でね、どうなったかというと、森喜朗さん政治家じゃないだろうと、つまり元総理大臣までやってるんですけど、もう辞めてから一番経ってるから政治家じゃないという、最後はそれで押し切ったというふうに記憶をしています。まあこのような形で今回のね、次期会長人事で橋本聖子さんとかね、名前出てるわけですよ、丸川さんとか。でもその時点ですぐに合法だよと、朝日なんか一面出てたから、もうやっぱりこの縦の軸が重要っていうのはこういうことなんです。縦軸でちゃんと知ってればそんなね人生無理だよってなるわけですね。ということで、まあこれ実際にね、ちょっと官邸の方にこれ違うよ違うよと、私の方からも連絡をしといたんですね。まただってもう振り出しに戻っちゃって時間もないしね、大変だから、それはもう揉めるから。でね、まあ、官邸の方ではオリパラの委員会役人の方はいいって言ってますって言うから、ね、その役人知らないわけですよ、それ。でオリパラがいいって言ったって決めるのは IOC ですか、最後は。そのいやいや、IOC の方から、いや、ダメだよ、政治家はってなっちゃうと、アウトなわけです。それで途中で軌道修正してですね、すぐ気づいたのが、いわゆる、まあ、オリンピアン、政治家じゃない人というふうになったわけですね。まあ、なれんですよ。例えば橋本聖子さんもなれんですけど、なった時に、少なくとも大臣はまず辞任。場合によっては国会議員も一回辞任してもらわないといけないということになると思うんですよね。それはもう現実的ではないということで、まあ、そのように会長人事というのはそういうことなんです。そして森喜朗さんが話を戻して2013年の招致の後に組織委員会の会長になりました。そして先ほど言ったように500億円だった、例えばね、新国立競技場の建設費、これがいきなり2622億円になるんですよ。でもう5倍以上ですよね。いやいや、ちょっと待てよと、国立競技場がそれだけ上がるってことは、他も全体膨らんで予算5000億円ってとてもじゃないけど無理だと。ということはだってもう国立競技場で半分取っちゃったんですから、それはいくらなんでも無理でしょうということで、私も取材を始めるわけです、森さんに。森さんもね、あんまり知らないわけですよ、コンパクトオリンピックの意図が。それでね、どうしたかというと、まあ、新国立競技場、神宮の森、そこに新築をするっていうんで、ちょっとこれ違うということで、徹底して JSC、河野一郎さん会長とかですね、それから日本青年館とか、まあ、そのあたりに、まあ、なんか会社を寄せてですね、そこからキックバックみたいな形の構造を作り出してたんですよ。で、このあたりはもう政治家の秘書だから、ああ、やるなと思ってたんで、まあ、石原さんみたいにね、見た目と違って全然金にくいんですから、石原事務所は。ちなみに、鳩山事務所もくいんです。森事務所っていうのはね、やっぱりね、それはちょっとね、よろしくなかったと思いますよ、清和会は。で、それで、まあ、キックバック方式をまたね、古典的なものを持ってきてるから、不動産会社とかね、デベロッパーとか、開発に伴うものも含めて、いや、もうこれダメでしょ、と思ってたら、森さんが、あの発言です。1兆、2兆、構わないんだと。どんどん使えと。で、それで私が、当時怒ってですね、まあ、テレビも出てましたから、豆腐屋じゃねえんだよと。でも森喜朗会長何も分かってないという批判をするんですね。そして森会長の耳にも当然届きます。ちなみに話を戻すと、2000年の森喜朗総理の時に、私は森喜朗さんから事務所の出入り禁止を食らってます。その前まではね、懇談したりなんだりというそんな悪い関係じゃなかったんですが、
まあそれ以降はですね、森さんからは20年間拒否されてます。私の番組も何度もお誘いしたんですが、上杉とか出ねえとはっきりと何度も言われました。まあそれはそれでいいと思います。選択は自由ですから。そして話を戻すと、森さんの方に今度は